こんにちは、メイです。少し前から話題になっていたこのゲーム、先行で遊ばせてもらったんですが、これは気がついたら時間が解けているくらい夢中になれたので、このゲーム、スターサンドアイランドとはどんなゲームなのか詳しく紹介していきますね。実はこのゲーム、ギャラクシーズゲーミングショーケースという世界的なゲームイベントにも出展が決定していて、注目度がかなり高いんです。ギャラクシーズゲーミングショーケースとは、世界中の注目インディーズゲームが集まるオンラインイベント。ここに選ばれるというのは、開発中の段階でも面白さや世界観の完成度が評価されている証でもあります。主人公は都会の生活に疲れて故郷の島に戻るところからスタートです。まず注目したいのが自由度の高いキャラクターカスタマイズ。男の子と女の子を選ぶところからスタート。現在は衣装の切り替えが可能ですが、今後は顔のカスタマイズやパーツの追加も予定されていて、自分だけのアバターを作れるようになります。アバターを動かしていろんな角度からファッションチェックができます。これだけでも時間が解けるのに、顔のパーツまで追加されたら、ここだけで一生キャラメイクしていそうです。このゲームでできることはたくさん。まずは素材集め。道端にあるものを拾ったり、木を揺らして落ちてきたものを拾ったり、 DIY レシピをゲットできれば道具だって作れちゃいます。切り株の制作台で道具や家具作り。この辺りは馴染みのある感じだったので、文字が読めないながらもサクサク進められました。材料が揃っているものは白色で、揃っていないものはグレーで表示されています。ここで作った道具を使えば採取の幅が広がります。木の伐採だって片手で楽々。見かけによらず力がある主人公です。長押しモードで力いっぱい、軽く押すとスピードが出ます。このゲーム、農業だってできちゃいます。畑を耕し、種まき、水やり。じょうろから無限に水は湧いてこないので、ちゃんと水を汲む現実的な一面も。農業のプロに教えてもらえば、こんなに大きな野菜もリアル寄りすぎないファンタジー要素もあって楽しいですね。ちなみにまだここまで進められていませんが、巨大作物にはどんな種類があるのか楽しみです。畑を守ってくれるお手伝いさんもいて、パトロールもしてくれます。パトロールしてくれるくらい動物たちと仲良くなるためには餌付けをします。この世界には動物がたくさんいて、どの子も見た目が可愛いんですよね。動物たちにも好みがあるようで、好きなものをあげれると好感度が一気に上がります。そしてびっくり、この動物たち触れるんです。長年の漢字の勘で選んでびっくり、これスキンシップってことかと何気に語学学習もしました。こうやって仲良くなれるのは嬉しいですね。餌付けするための魚などは川や海で釣ることができます。簡単操作で釣りができるのも嬉しいポイントで、浮きが大きめに沈んだらクリックで押し続けます。押し続けて釣り糸が赤になったら緩める、また押し続けるを繰り返すと魚が釣れます。ちなみにお洋服のまま川に飛び込み泳げます。主人公が思っていたよりワイルドで好きになっちゃいましたね。しかも思っているより泳ぎも早い。意外と制限がなくて自由度が高いです。釣りがあれば虫取りもできます。時間帯によって出現する虫が違います。素材を集めたり加工したりするとポイントが貯まります。お金とは別のマイルシステムのような感じですね。こんな感じでやることも明確化。日本語版だったら仕事もせず没頭してしまいそうです。人間関係と動物関係も全部この一冊に。現在の仲良し度も分かっちゃいます。現実でもあったらいいなと思うシステムですね。動物関係も隣のタブで見れます。ウサギなどの家畜はここでは反映されません。仲良し度を上げるとストーリーも変わってくるみたいなので、どの子と仲良くなっていくかも楽しみなポイントです。そして私が一番楽しみにしている機能、インテリアとカスタマイズ機能。この自分の敷地内であれば自由に飾り付けができるみたいです。こんな感じでまずデフォルトで家を建てることができ、建築が苦手な方でも大丈夫なようになっています。アイテムの種類が結構あって、色もたくさん選べるのでインテリアも楽しめます。
パラソルの下に家具が置けるのは結構珍しいので、制限とかないのとびっくりしました。もちろん家の形も変えることができるので、増築したり窓の位置を変えたりと自由度かなり高めです。建築が好きな人にはたまらないですね。私が個人的に好きなのは、建築物の上にさらに石のタイルなどを足せるところです。結構細かいところまでデザインできるんですよね。外観はさらに屋根をつけたり、その下に家具が置けるんです。窓や壁に装飾をつけたり、可愛さ増し増しにできます。ちなみに家具は店で購入したり、自分で DIY したりするそうです。あつ森ユーザーはこのゲームかなり好きなんじゃないでしょうか。そして外観だけではなく、もちろん内装も変えられます。出来上がった家に実際に入って家の中のインテリアを変えます。最初から家具のセットが何個か用意されていて、自分が好きな雰囲気に合わせた部屋作りができます。もちろん最初から自分で全てインテリアすることもできます。ここですごいのは、前に作ったインテリアの方が好きだったなぁという時に、自分が作ったインテリアを保存していれば元に戻すことができるのです。ブループリントシステムというゲーム内の保存システムですね。元に戻せるという安心感があるので、インテリアに気軽に挑戦できますね。私がかなり好きな機能は、大型家具に自由度高くインテリアができるところです。どういうことかというと、このように冷蔵庫の上に小物を置いたり、紙などを自由に貼り付けたりできるところですね。これは他の建築ゲームでは制限があったりするので、かゆいところに手が届くシステムです。家具の向きも細かく決めることができるので、整頓された感じや乱雑な感じも表現でき、インテリアをこだわりたい派としては最高ですね。ちなみにこの島には街もあるので、街のイベントも楽しめます。このゲームには NPC が40人以上いて、仲良くなると親友になったり人生のパートナーになったりと、主人公にとって居心地の良い世界も構築できるのもこのスターサンドアイランドの魅力の一つですね。グラフィックがかなり綺麗で、見ているだけでも癒される要素はいっぱい。今まで徒歩移動が基本手段でしたが、さらに陸、海に加えて空中移動まで検討中のこと。本日4月29日にはキックススターターでクラウドファンディングがスタート予定。ハウスボートやウォーターパークなど今後追加予定のワクワクする要素もたくさん紹介される予定です。スターサンドアイランドは Steam で2025年第4四半期の発売で、ウィッシュリストに入れて予約しておくと早期特典のマイルストーン達成でゲーム内の報酬がもらえるので、ウィッシュリストに追加しておくのがおすすめです。今後も家具やイベントなどが随時更新されていくようなので、増えていく要素も楽しみですね。このゲーム楽しそうだなと思った方はチャンネル登録と概要欄のリンクからゲームをチェックしてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。